1983年8月27日午後8時ごろ、福島県福島市の小学4年生女子2人が夜になっても帰らないと家族から福島署に届け出があった。警察や家族、学校関係者が行方を探したが、28日午前0時過ぎになっても見つからなかった。二人は小学校近くに家がある仲良しで、午後2時ごろ水泳に行くと言って家を出た。午後4時ごろ学校のプールで二人が泳いでいるのを友達が目撃していたほか、二人がデパートへ遊びに行くと相談しているのを友達が聞いていた。警察や家族、学校関係者が二人が行きそうな場所を探したが、28日午前0時過ぎになっても見つからなかった。28日午後1時ごろ、福島市から70キロ離れた宮城県岩沼市内で二人は無事保護された。事情聴取に対して二人は国道4号線を歩いて北上、歩道橋の下で仮眠しながら岩沼市にたどり着いたと話した。家出の理由については口を閉ざしたままだったが、家族に発見されてからも一時は逃走を図るなどして抵抗、とんだおてんばぶりを発揮した。警察は二人が事件に巻き込まれた恐れがあるとして捜査を続けたが、二人とも最後まで頑として口を割らなかったという。